はい、皆さん、ぬか床系 YouTuber の太郎です。これが漬物を漬けているホロ鍋になります。よっ、中身はこんな感じです。人漬ける動画撮るのを忘れてしまいました。ちなみに今は、よし、キュウリ。きゅうり、いい感じに使ってますね。これでだいたい15時間つけたらこんぐらい柔らかくなるんですね。浅漬けよりもちょっとしっかりめに使ってる状態です。これが自慢のぬか床です。はい、これ鉄分取るためにですね、まあ、唐辛子やったり、最近ちょっと入れたのが、生姜の皮ですね。生姜の皮入れて。これちょっと風味良くなるんで。こんな感じ。こんな感じです。おからみたいな。すっげえつまらないぬか床の動画をたまーに出していきたいと思います。もうちょっとこのぬか床上手になってから、バンバン。つけていきたいと思います。これからもちょっと楽しみにしておいてください。では。